虹色の傘。運命の歯車が回り出した。天から突然稲妻が鳴り響き、これまでにない豪雨が始まった。まるで魔法の森が生まれた日のように、道は川に、川は海に変わった。その瞬間、カリンの魔法の歯車が回り始め、運命の時計が時を刻み始めた。カリンの過去の記憶がよみがえり、人生が大きく変わり始めた。望むと望まざるとにかかわらず、カリンは恐怖と不安を感じたが、ウベイの愛を信じ、彼の道に従って魔法の森を目指すしかなかった。カリンがウベイから虹色の傘を受け取った瞬間、運命の大きな変化が始まった。運命とは、カリンとウベイが進むべき未知の道であり、それをどうするかは二人次第だった。虹色の傘は、カリンの未来とウベイとの永遠の愛を象徴していた。カリンの記憶はまだ断片的にしか戻っていなかったが、これから大きな変化が始まろうとしていた。蝶が変化するように、彼女の大きな変化が。虹色の傘を手に、ウベイはカリンを魔法の森の国に連れて行った。そこは不思議な生き物と植物に囲まれた土地で、空気は甘く、光は優しく、時間は不思議なリズムで流れていた。ウベイはカリンに言った。この森は私たちの運命の場所です。ここで私たちの愛と勇気が試されるのです。カリンは緊張しながらも前に進んだ。森には花が咲き、鳥がさえずり、小川が静かに流れていた。カリンは過去の記憶をたどりながら、自分がなぜここにいるのかを思い出そうとした。ある日、古い木の下で休んでいると、小さな妖精が現れた。妖精は自分の名前を言わず、ただ微笑んでカリンに話しかけた。愛と信念があれば、どんな障害も乗り越えられるよ。カリンは妖精の言葉を心に刻んだ。彼女はウベイの手を握り、未知の冒険へと旅立つ決意を固めた。虹色の傘は彼女の未来を照らし、運命を変える光となるのであった。カリンとウベイは虹色の傘を手に魔法の森を進んでいきました。森の奥深くに進むにつれて、風景はますます美しく、神秘的になっていきました。花々は鮮やかに咲き誇り、鳥たちは美しいメロディーを奏でていました。ある日、二人は大きな湖にたどり着きました。湖の水は透明で、そこまで見えるほど澄んでいました。湖の中央には小さな島が浮かんでおり、その上には古い神殿が建っていました。ここが私たちの次の目的地だね、ウベイが言いました。カリンはうなずき、二人は湖を渡るための方法を探し始めました。すると、湖のほとりに小さなボートが見つかりました。二人はそのボートに乗り、静かに湖を渡り始めました。湖を渡り終えると、二人は神殿の前に立ちました。神殿の扉は重く、古い文字が刻まれていました。カリンがその文字を読み解くと、ここには真実の心を持つ者だけが入ることができると書かれていました。私たちの心が試されるのね、カリンが言いました。
ウベイはカリンの手を握り、二人は一緒に扉を押し開けました。扉の向こうには美しい庭園が広がっていました。庭園の中央には大きな虹色の泉があり、その水はまるで宝石のように輝いていました。この泉の水を飲むと、私たちの運命が明らかになるんだ、ウベイが言いました。カリンはウベイと一緒に泉の水を飲みました。すると、二人の心に不思議な力が満ちてきました。過去の記憶が鮮明によみがえり、未来のビジョンが見え始めました。私たちの運命は共に歩むことにあるのね。カリンが微笑みながら言いました。ウベイも微笑み返し、二人は手を取り合って庭園を歩きました。虹色の傘は二人の未来を照らし続け、運命の道を導いてくれる光となるのでした。